はいどいや、僕は読書に忙しいから。うわー、風を切って走るこの爽やかさ。乗れないやつはかわいそうだな。と、おかえり。なんかよ。四つん這いになってみてよ。結構。足で横腹を受けると歩き出す。これが波足。そして手綱を引くと止まる。まったく。馬の乗り方？自転車に乗れないから馬に乗ろうと思ったって？まあ聞いてよ。自転車になぜ乗れないかって、タイヤが2つしかないからひっくり返るんだ。でも馬だったら足が4本あるから簡単だろうなって。ドラえもんに乗って練習してさ、上手くなったらロボットの馬を出してもらえれば。はいよー！素敵よ、のび太さん。何をバカなことを言ってるんだ。どうどう。だから馬扱いはやめろ。ごめん。だからね、馬を出してよ、ドラちゃん。まったくもう。はいどうかずな。犬でも猫でもなんでもいいんだ。これをつけると馬と同じ力とスピードが出る。黒に頼む。ちょっと悪いけどしばらくのび太くんに付き合ってほしいんだ。これでよしだ。乗ったら潰れそうだけど。大丈夫。うわね。そういうことならよろしく。乗れた。気持ちいいな。だんだん馬に乗ってるような気になってきたぞ。心地よい風、木の葉の揺らぎ。猫は嫌だ、犬がいい。だったら新しい手綱を出さなきゃ。あれ誰の犬だろう。ちょうどいい。ちょっとだけ借りよう。さん乗って乗って。でも機嫌が悪そうだな。よいしょっと。次は前に進め。大丈夫？静香ちゃんちのペロならおとなしいよ。さあ、カウボーイになったつもりペロ、ちょっと背中貸してね。で乗る前に落馬してる。だって動くんだもん。動かない馬なんてあるか。しっかり押さえててよ。よしよし。ちょっと、なんでペロちゃんをいじめるのよ。いじめてなんかないよ。ちょっとだけ馬になってもらおうと思っただけ。ね？でも。ジャイアントスネ夫だ。どうどう。
手綱をつけた犬と猫が歩いてたんだ。あれ、ペロも同じものつけてる。これはのび太さんが。よーし、みんなで走ろうぜ。風を切って走るこの気分、なんとも言えないぜ。だから僕は初めに言ったんだ。まずはドラえもんでうまくなってからさ。